最後にライラプスが入りますと体制が完了になります。2歳女王へ、そして来年の春へ向けて18頭体制完了、ジュベナイルフィリーズです。スタートしました、揃いました、綺麗なスタート。先行争いは内からマイネデセール好スタートですが、テームチュラさん、やはりテームチュラさんが行くのかどうか、行った行った、テームチュラさんが行きました。これを追ってマイネデセールとカシマフラワー、外からはキャントンガールも一気に上がっていきました。これは先行争いが激しくなるかどうか。3番手のうちにカシマフラワー、マイネデセール、その後ろアンブロワーズも早々と今5番手付け、エリモファイナルが行きました。黒い帽子ラインクラフト、ラインクラフトは8番手の位置取りだ。デアリングハートが行っています。後ろついては7番の萩の小町、真ん中にジュダイトが続いている。一番審査で赤い星湘南パントルであります。その外からはモンローブロンド、さらにはエイシンハッピー、後方グループにかけて黒いリジョー、その外を通ってライラプスは中段より後ろからリバプール、そしてコスモマーベラス、内から11番のミラクルコンサート。こんな展開になりまして、各馬これから3コーナーのカーブに向かうところ、先頭はキャントンガール、ミルコデムールが立っている。前半の 800m47 秒台平均ペースで通過した2番手テームチュラさんで、3番手カシマフラワー、エリモファイナル、その外からはマイネデセールであります。人気のラインクラフトはまだいません。6番のアンブロワーズの前にいた。さあ3番のラインクラフトは7、8番手の位置取りであります。折り合いがついているラインクラフト、福永雄一、その後ろからデアリングハート、さらには萩野小町でありますが、さあ4コーナーから間もなく直線を向いてくる。キャントンガールが先頭だ、キャントンガールが先頭。ラインクラフトは一番外に持ち出しているテームチュラさん、テームチュラさん、鹿島フラワーでありますが、その外からアンブロワーズが先頭、アンブロワーズが先頭だ。ちょっとラインクラフトは苦しいのか、牛からエリモファイナル突っ込んできた。アンブロワーズ、アンブロワーズ、来た来た来た、ラインクラフト、ラインクラフト、それと一緒に湘南パントルも来ている、湘南パントルが来ている。ラインクラフト、それから粘っているアンブロワーズ、アンブロワーズ、3頭並んだ。真ん中わずかに湘南パントルか、湘南パントルか、外アンブロワーズ、内にアンブロワーズ、外ラインクラフト、真ん中湘南パントル、内にアンブロワーズ、外ラインクラフト、この3頭。